アスをいただきまして、インダストリアルのピアスなんですよ。これなんていうの、ロングストレートバブルっていうから、それをもらったんやけど、いや高1ぐらいの時にインダストリアル開いてたんやけど、なんでか知らんけど謎に上だけ閉じてしまったので、今日はそれを開けようという動画になります。では行ってみましょう。14ゲージの 1.6mm×48mm のものになっています。これをぶっ刺して、で上からピアスを中に入れながらグワーってやるから、14ゲージやったら16のピアスがまあいいかなっていう、それがまあ綺麗な開け方なんですけど、今回いただいたので、ね、真ん中に骸骨のものがねいるので、まあ、基本こうやって通せへんっていうことで、1回刺してから中からクックって入れる感じの入れ方をしたいと思います。まあ、大事なのが、あの前回も言った通り軟膏がねすごく大事になってくるんですけど、またしても私同じ過ちを犯してしまって、軟膏ね忘れてしまいました。っていうことで、もう産むことを覚悟してやりたいと思います。絶対に軟膏塗りや。開けたいところをこうやって位置を自分でこうやって見ながら、ヒナは下はもう開いてるんで、ここからどの位置がいいかなっつってこうやって試しながら印をつけたので、ここにこの消しゴムを当ててぶっ刺すみたいな方法でやっていきたいと思います。怖い。いやヒナこの前の拡張より怖いんやけど、だって針がふっとい仕切る、絶対血出るからトイレットペーパー。ああ怖くない怖くない。あ、絶対出る。あ、どうしよう、これ、お前。あ、ちょっと待って、ひな、もうどうやって食べたの、これ。もうやばい、ほんまにこれやばい、絶対ピアスが開けたから、危ない。どうしよう、したらいいの。いきます。いやこれ、ま、開けるまではいけんねんけど、ピアス通すのがかなりの難問やねんな。はいね、違うとこどこあって出てしまってね、もう知るんじゃないかと思いましたけど、無事開けることができました。ということでね、終わりたいと思います。さようなら。